世界のジャパンチャンネルへようこそ。隣国でたびたび浮上する日本製をパクる文化。これまでも幾度となく盗作が発覚し、その度に大炎上しているのですが、全くなくなる気配がありません。今度も何やら日本の作品をパクった連載漫画が謝罪と休止に追い込まれたとか。今回は連載休止も出てくるも、懲りずに盗作が相次ぐ韓国漫画に関する話題をご紹介します。日本の人気漫画を盗作したとして物議を醸していた韓国の人気ウェブ漫画、熱いトタン屋根の上の猫の連載中止が発表されました。韓国メディア朝鮮日報などによると、韓国のインターネットサービス大手ネイバーの子会社ネイバーウェブトゥーンは、熱いトタン屋根の上の猫について多くの人から他作品と類似したシーンの演出を懸念する指摘をいただき、作家と相談した結果、当該作品の連載およびサービスを中止することになったと発表。その上で、創作物の連載において最も重要な著作権保護に対する責任を果たせなかったことを申し訳なく思っており、読者の皆様にご心配をおかけしたことを反省していると謝罪しました。熱いトタン屋根の上の猫は、キャラクター設定や背景描写、セリフが日本の人気漫画エヴァンゲリオンやモンスターに酷似しているとして、ネット上で作家と編集者に説明を求める声が相次いでいたといいます。キャラクター設定、背景描写、セリフ、この3つが似ているのであれば、たまたまというのは無理がありますね。連載していたのはネイバーの子会社ネイバーウェブトゥーン。ネイバーといえば、日本でも知られている隣国の大手企業です。かつてのネイバーまとめというサイトでおなじみだったでしょうか。ウェブとカートゥーンを組み合わせた造語であるウェブトゥーンは、今や韓国では動画配信サービスをしのぐほどの人気コンテンツになっています。市場規模は毎年のように膨れ上がり、ウェブトゥーンを原作にしたドラマや映画も増えているといいます。そんなウェブトゥーンの世界で模倣やパクリが横行すれば、右肩上がりの成長を鈍化させるだけではなく、そのイメージにも大きな傷がついてしまうことも十分に考えられます。そのためネイバー側も発覚後には連載停止などの措置を取り、危険の芽を必死に摘み取っているようです。日本の人気漫画をパクリ連載休止となった韓国の作品、韓国と日本製をめぐってはこんな話題も出ています。以前、ユニクロが日本のデザイナーズブランドホワイトマウンテニアリングとコラボレーションしたアウター商品を韓国で発売したことがありました。ホワイトマウンテニアリングが通常販売するダウンジャケットの価格は300万ウォン、約28万円台で、春・秋用ジャケットは200万ウォン、約18万7千円台。そんなハイブランドが低価格を売りにするユニクロとコラボレーションするとあって、ダウンジャケットは10万ウォン、約9300円台、ジャケットは5万ウォン、約4700円台、フリースジャケットは3万ウォン、約2800円台と、破格の値段となっていました。そのため発売前から注目を集めたようです。かつての不買運動で攻撃の的にされたユニクロ。しかし今となっては、ユニクロの商品は素晴らしい、との声まで上がっています。ノージャパンが加熱しているかと思いきや、あの反日熱はどこへ行ってしまったのでしょうか。日本製をめぐってパクリと大ヒットの期待が入り混じっている隣国。この話題に対して韓国の人々からは様々な声が寄せられていましたので、その一部をご紹介します。海外の反応。これだけが楽しみだったのにひどい。主人公が似ているだけで他は全然違うのに。
こんなに作品が溢れているのだから、多少似てしまうのは仕方ない。キャラクターが似ているのは、ギリギリセーフだけど、セリフや構図はまずい。連載中止は当然。作家としてのプライドはないの？あんな有名な作品を盗作したら、バレるに決まっている。誰もが知っている作品をパクったのに、編集部は気づかなかったの？適当な仕事をした編集者の責任だ。どれだけ有名な作品に手を出すんだ？わかる人なら一発でわかるというのに、どんな自信があってコピーしたんだよ。盗作とトレーシングの両方をやってる。これでバレないと思う方が不思議。本当に恥ずかしいね。編集者たちだって漫画を一つも知らない一般人ではないはず。これまでの盗作作品も、業界にいたら知らない方が難しいレベルの有名作品だというのに、それでもずっと連載作品に盗作疑惑がかけられるのを見れば、盗作する作家も問題だが、それを見抜けない編集者のレベルにも問題があると思う。作家に何かしらのペナルティを与えてないのか？ペナルティが存在しても、こんなに盗作が繰り返されてるとか？創作は模倣から始まると言っても、これはちょっと。模倣して練習して、自分の創作技術を高めればいいのに、模倣したものをそのまま載せて金儲けとは。この日本の漫画って有名なの？こうやって元ネタを見つけられるのが不思議だ。信じられないくらい有名だよ。ラブコメを連載、掲載するような作家なら、知らない人はいないくらい有名作品。アニメ化も実写映画化もされてるくらいの超有名作品。読んだことがある人なら、一発で気づくくらいの精巧なコピー。恐ろしいほど一致してる。自分だったら恥ずかしくて、絶対にこんなことはできない。パクリ漫画が毎回ことごとく日本の有名漫画ばかり。コピーするにしても、なぜ日本の有名漫画に手を出してしまうのか？前提として、有名になるということは、それだけその作品が面白いということ。バレないようにコピーすれば、自分も人気漫画の作者になれる、と思ってるんじゃない？有名漫画に手を出すからすぐにバレてるだけで、それ以上にバレずにコピーしている作品が多い。元ネタにできる日本の漫画は無限に存在するしね。写真で見る限りすごくいいデザイン。これは必ず買わなくては。ムン大統領よりもユニクロが10倍好き。ユニクロの商品は素晴らしい。不買運動をするなら中国製品からすべきでは？韓国ブランドの品質がユニクロに及ばないのは事実。努力して追いついて。不買運動はしたい人だけがすればいい。そのせいでコンビニから日本のビールが消えて腹が立つ。以上が韓国の人々の反応でした。では、この件について日本の人々はどのように感じたのでしょうか？一緒に見てみましょう。日本の反応。オマージュにすらなってない。パクリしか作れないってのが全てを物語っている。ユニクロさんのコラボ商品販売は良いけれど、不買運動のお返しとして販売対象を隣国以外にしたら面白かったと思います。パクった上で逆ギレし、炎上して謝罪と言い訳、そしてずれてる反省ポイント、もはや伝統芸ですね。すごくユニクロが好きらしいということは分かった。意図的だよね。パクリの文化は専売特許ですか？他人のふんどしで相撲を取って利益をむさぼっておきながら指摘されると居直る国民性、一体いつの時代に生きてるんだ？嫌いな国の作品をパクるなんて本当にプライドがないんだな。自国の方が上だなんて口だけで気持ちでは負けを認めているんだな。
パクったものを放っておくと、そのまま知らないうちに勧告期限と言い出すから、たまったもんじゃない。関わりたくないのに注意していないと、何を盗んで期限主張するかわからない。暑いトタン屋根の上の猫というタイトル自体、昔のヨーロッパ映画のパクリでしょう。10% パクったらオリジナル。20% パクったらオリジナル。部品輸入して組み立てたら純国産。言葉だけの謝罪はいらん。虚構国家に本当に謝る文化はない。パクリは隣国の文化だから永遠になくならないでしょう。嫌いな日本のものをパクらず、日韓の断絶に向かうように力を入れろよ。日本とは無関係という関係になりましょう。自ら何かを生み出すことができないから、しょうがないね。パクるしか能がないの？マスカット、イチゴ、その他もろもろ。暑いのはトタン屋根じゃなくて、面の皮だろ？創作力もなけれ技術力もない。できることと言ったら模写模倣することだけ。これで猛烈な学歴社会って言ってるんだから、どこに頭使ってるんだろうね。どうせそのうち、作品は韓国起源、漫画も韓国起源、でしょうよ。謝罪からの賠償までがワンセットだろ？もしかして賠償はしてない？謝れば済むと？構図までパクったとなれば、トレース疑惑も出てるってこと？もうさ、日本のものをパクった時点で、新日罪適用で良いんじゃないか？日本作品に類似してるって指摘したのはお隣さんだよね。むしろ国内で指摘が出たことに驚いた。隣国のまともなコメントも増えた感じ？周りを気にしない本音が少し出てきたのかな？コメントにもあるように、韓国が日本の漫画を似ているでは済まされない。そっくりそのままパクったものが世に出ることは以前から問題となっていました。日本のみならず、世界中で絶大な人気を誇るスラムダンク。韓国の漫画家キムソンモのウェブトゥーン漫画高校生記録にスラムダンクと酷似している場面が多数存在していることが発覚したことがあります。それもちょっと似ているどころではなく、書き写ししたのではないかと疑いたくなるほどの明らかな模倣で、韓国でもちょっとした話題になっていました。というのも、スラムダンクは韓国でも絶大な人気を誇っている作品。韓国では1997年に男子プロバスケットボールリーグの KBL がスタートしていますが、その背景にはスラムダンクの影響もあったと言われているほどです。また、韓国で初めてスラムダンクの韓国語翻訳版が出版された時、ほとんどの登場人物に奇妙な変更が加わっていたため、一昨年にはそれに反発したファンたちの要望に応える形で、オリジナル完全版なるものまで発表されているほど大人気の漫画なのです。そんなロングランヒットを続けているスラムダンクが模倣されただけに、韓国のスラムダンクのファンたちも黙ってはいませんでした。そもそも高校生記録とスラムダンクが酷似していることが明らかになったのも、複数のオンラインコミュニティで指摘されたことがきっかけだったそうです。こうしたファンたちの指摘と反発を受けて、高校生記録の作者であるキム・ソンモ氏は自身の Facebook で、漫画家になる前に作家のデッサンマンになりたくて、スラムダンクを30冊ほど書き写していた。私の作品は似ているという指摘をよく受ける、と釈明。しかも、画風が似ていることは、脳より手が先に動くことなので理解してほしい、とまで言っていました。書き写したことは作品を重ね合わせれば、一目瞭然で、実際に完全に一致しているにもかかわらず、作者本人は頑なに否定しているのが、なんとも腹立たしいですね。それにしても、なぜ韓国で、日本コンテンツの模倣、パクリ疑惑が後を絶たないのでしょうか。
漫画に限らず、千と千尋の神隠しに類似した、アニメ映画月光宮殿が論争を呼んだこともありますし、ピカチュウに酷似した黄色いウサギのキャラクターが韓国特許庁に登録され物議を醸しました。今はインターネット全盛の時代、インターネットの普及によって、他国のコンテンツにも容易に接することができ、読者や視聴者たちの目も多様化し、情報もハイスピードで駆け回るこのご時世に、模倣やパクリが発覚すれば、騒動どころか大炎上することは火を見るよりも明らかです。それにもかかわらず、未だに日本のコンテンツをパクリ続ける、高校生記録の作者を筆頭とした韓国の漫画家たちのモラルを疑いたくなりますよね。しかし、残念ながら韓国漫画の日本漫画盗作は毎年のように発覚しています。2022年には地味毛量という漫画が日本漫画ジェンソーマンの盗作ではないかという疑惑が持ち上がり、2023年も韓国の電子漫画プラットフォームネイバーウェブトゥーンで連載中の女子と付き合いたいが、日本の人気漫画かぐや様は僕ら世帯の盗作だという指摘が利用者から相次ぎ、ネイバー側が対応に追われています。ネイバーウェブトゥーン関係者は、作品選択や公開においてモニタリングや内部研修を強化するなどの対策を検討している。連載中に問題が発生すれば中断することも考慮に入れており、技術を活用して盗作を探知する方法も研究している。と話していましたが、残念ながら盗作がなくなる気配はなさそうです。いずれにしても模倣やパクリはクリエイターとしてあるまじき行為、作品へのリスペクトを欠いているどころか作品への冒涜とすら言えるでしょう。韓国初の模倣騒動がなくなる日が来ることを願うばかりです。動画をご覧いただきありがとうございました。グッド評価、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。合わせて、家庭内問題を扱ったセカンドチャンネル、スカットピエンチャンネルの方もご登録いただけますと嬉しく思います。またのお越しをお待ちしております。